死んで、死んでしまいますわ。あの特訓のバカさん、どこまで特訓がお好きなんですの？は無用だ。これはカトリの任務でもある。自治での戦闘や訓練も含めて試験運用対象の義務だ。最初に説明を受けただろう。確かに説明は受けましたが、ここまで厳しいという話ではありませんでしたわよ。それはお前が未熟だからだ。現に私は呼吸一つ乱れていない。あなたのようなフィジカルエリートとか弱い私を同列に考えないでくださる？だが、それでも希望したのはお前だ。やめるのなら私は止めはしない。ああ、もうわかりました。やればいいのでしょう。やれば。私の頑張り見ていてくださいね。は呼吸をするように弱音を吐く。付き合えば付き合うぞ。ではな。はいはい、どもども毎度おなじみですよ。そしてこっちが妹のティア。そして今日はもう一人、パティエンティアに新メンバーだよ。さあ出てらっしゃい。どうもイオです。先輩。いや、違くて、これは違うんだ。先輩、一緒に来てくれないと困るってパティさんに必死に頼まれて断りきれなくて。いやー、いい加減あたしたちパティエンティアもマンネリ化してると思ってさ。ここで一つイオを新メンバーで迎え入れててこ入れってわけ。どう？どう？新しいパティエンティアの可能性感じないかな？私の妙案にグーの根も出ないと見える。呆れて声にもならないんだよバカ姉。ごめんなさいよ。まさかパティちゃんがここまでバカだとは思わなくて。いいんです、ティアさん。断りきれなかった俺が悪いんだし。とりあえず一旦帰ろう。あなたもお騒がせしてごめんなさい。パティちゃんは勝手に一人で帰ってきてね。じゃ。あれ。姫様が起床された。ついては二人と面会したいと。面会とは重い言い回しだの。わらわは会いに来ただけじゃ。そう緊張する必要はない。琴代、そなたはいい加減柔らかい対応を身につけよ。でなければ嫁の一人も見つからんぞ。宿の姫様、
余計なお世話という言葉をご存知ですか？無論知っておる。痛いところを突かれたやつがよく使う言葉じゃな。スクナ姫様？なんじゃなんじゃ、そんな堅苦しくするでない。わらわはこのハルコタンの巫女である。だがそなたらの巫女ではない。気楽に呼び捨ててくれて構わぬよ。でも神様相手にそんな無礼なこと。何が無礼なものか、わらわがそうしてほしいんじゃ。ま、どうしても抵抗があるのなら呼び捨てにしろと命令するが、それはさせないでほしい。かかっ、それでよい。それにしてもそなたらは相当のおせっかい焼きよの。黒の民と共におる不気味なやつらと関係があるにしても、このアホに付き合う理由はなかったはず。むしろこのアホをおとりにそなたらの敵を撃つべきだ。なぜそうしなかった？そうかもしれないけど、放っておけなかったの。それだけか？わらわも幸せ者よの。友ってそんな。なんじゃ、嫌なのか？それとも神は友も作ってはならんのか？いや、そういうわけじゃないけど。ならよかろう。わらわはすでに二人を友と定めた。この思いは一方通行でも構わん。姫様、呼び方。あ、よろしくね、スクナ姫。かか、こちらこそ。私にはよくわからないが、戦ってはならないものなのか。うん、ダーカーはフォトンの力でないと倒しきれなくて、残滓が体をどんどん侵食していっちゃうんだよ。琴代さんも見たでしょ？そのせいで黒の民の人たちがダブルに操られているの。しかし白の民の勇士については戦闘を繰り返しているが、特にその兆候もないか。なるほど、確かに不思議だな。アホ、ことしろ、何が不思議なものか当たり前に決まっておろう。この星のものは全て星の加護を受けておる。生半可な悪意など弾いて当然じゃ。ですが、スクナ姫様、それでは黒の民の暴走に説明がつきません。うん、それは黒の民も同様に加護しておるゆえ、悪意など弾くはずなんじゃが、あの不気味なわらしにたぶらかされてもしたか。それこそあのわらしが自らを巫女であると語り扇動しているのやもしれぬ。ま、何にせよ
そなたらが気に病むことはない。降りかかる火の粉は払うべき。無駄な図体のデカさに増長している黒の民には良い薬じゃ。コテンパンにしてしまえ。あんたら、巫女様じゃないんだってな。まったく、がっかりさせてくれる。巫女様が我ら白の民についてくれたなら、黒の奴らなど物の数ではないのに。自分勝手なものじゃろ。あやつだけではないぞ。白の民どもは大体そうじゃ。悪意なしにああいうことを言う。無論今回の侵攻に関して先に掟を犯したのは黒の民じゃ。奴らに非はあるし、愚か者だ。おそらくはあの不気味なわらしに操られてるか騙されてるのだろうが、ま、どちらにしろ愚かよ。それを捨ておく黒の王もな。しかし黒だけでない、白も愚か。まことどちらも愚か者よ。交流も和睦もなく、ただシャニムに戦の道へ進もうとしておる。再びな。はあ、愚かよの、愚かよの。父上も母上も川の向こうでさめさめ泣いておるわ。二人ともこの星において遠慮はいらんぞ。奴らにお灸を据えてやってくれ。スクナ姫、昔何かあったのかな。伝承を語るのもやぶさかではない。伝承しかり、灰の巫女スクナ姫の過去、それはつまり星の伝承だ。少し長くなるぞ。ハルコタンは表裏一体、白と黒は決して交わらない。かつて白と黒は争っていた。争い始めた理由も忘れるぐらい長く長く争ってきた。ある時、戦争に疲弊した白の王と黒の王が和平を考えた。和睦の証として白の王の娘と黒の王の息子が結婚した。そうして一時戦争は終わった。だが白と黒の夫婦から生まれた子は灰色をしていた。体躯も小さく、成長もせず、黒でも白でもなかった。白の王は言う。黒の息子が悪いと。黒の王は言う。白の娘が悪いと。そして
再び戦いは始まった。黒の父と白の母も争った。灰の子はそれを止めようとした。命を賭して父と母を止めたんだ。白と黒の夫婦は正気に戻った。灰の子の亡骸を抱え星に願った。自らの命を捧げ灰の子をよみがえらせた。よみがえった灰の子は泣いた。物言わぬ灰となった両親をその手にあふれさせ泣き続けた。その涙は川を生み出した。白と黒を切り分ける霊類の川。そして争いは終わった。灰の子が終わらせた。それでも灰の子は祈り続ける。亡国と共に燃え尽きた両親のために、父と母の亡国が形とならぬように。ハルコタンは表裏一体、生が生まれれば死もまた生まれる。不愉快な話が聞こえると思ったら、ポトシロ、そなたであったか。まったく余計なことばかりする。このようなつまらぬ話をよくぞそこまではっきりと覚えていたものだ。のう。これを私に聞かせてくれたのはスクナ姫様ですか。スクナ姫、今の伝承にあった灰の子って。つまらん話よ、本当につまらん。この星の伝承に面白い話などない。さっさと忘れよ、二人とも。問題ない、いつも通りだ。スクナ姫様はいつも怒っている。白と黒のくだらん争いにな。一緒におるの？飽きんのか？うわ、スクナ姫？琴代さんまで？あるいはつがいか？そなたらつがいなのか？つがいって、この人も私も女なんだけど。性別など関係ないだろうよ。好きなものは好き、それでいい。そう睨むな、冗談じゃよ。まといはからかいがいがあるの。琴代とは大違いじゃ。こやつは馬鹿正直すぎてかなわん。わらわが命じたら死ぬのかという冗談に本気で腹を差し寄った。命を捧げよという命令であれば、私はそれに従うまでです。アホ、冗談かどうかぐらい随意で判断せよ。私にとってはスクナ姫様のお言葉が絶対ですよね。ふう、本当に融通が利かんやつよ。冗談の一つぐらい言えるようになっ
ってみせよう。それがご命令とあれば。スクナ姫だっていつも琴代さんと一緒じゃん。私たちのこと言えないじゃん。私は巫女の守り人、スクナ姫様のそばに仕える。それが私の仕事だ。アホ琴代、まといはそういうことが言いたいのではないわ。こちらの距離感の近さをつつこうとしたんじゃろ。仕返しとばかりの家族みたいに見えるか。いい絵で妙じゃのう琴代。私は宿儺姫様に恩がある。生涯かけても返しきれぬ大恩だ。その恩に報いるため私は恋人になる。恩？白と黒のいさかいで滅んだ白の集落、私はその集落の唯一の生き残りだ。幼子である私は訪れた宿儺姫様に拾われ、その庇護のもとで育ってきた。宿儺姫様は光を失った私を捨てることもなく育ててくださったんだ。放っておいてもよかったんじゃが、ちと寝覚めが悪そうな気がしての。気づいたら連れて帰っておったわ。もっともここまで頑固に育つとあらかじめ分かっておれば、その場に捨ておいたんじゃがな。それについては親の教育が悪かったのではないかと。ほう、言いよるなことしろ。毎日のように寝小便を垂れておった小僧の言葉とは思えぬよ。それは今関係ありますまい。それはそうと、まとい、そなた先ほど宿儺姫だってと申したな。それはつまりそなたとこやつが常に一緒ということを認めてるのだが。そういう風に上げ足取らないでよ。なあ、面倒じゃ面倒じゃ、とっても面倒じゃ。ほんのれ、あの不気味なわらしめ。お、そこな控えるそなた、良いところに。わらわの愚痴に付き合え。まあまあ、そう言うでない。友の願いは聞き入れるべきだ。伝承の通り、ハルコタンは表裏一体。生が生まれれば死もまた生まれる。生というのがわらわとすれば、それの対になる死も存在する。そう、この星にはわらわと対をなす魔月と呼ばれる悪人が封印されておるのよ。とはいえ封印は強固なものじゃ。これならあと千年は寝て過ごせると思っていたのだが、あの不気味なわらしが要所要所を荒らし回りおってからに。おかげで儀式もやり直し、陣も組み直し、昼寝の時間も削られる。面倒面倒、ああ面倒。というわけじゃ。わらわの憤りわかるじゃろ。したぞ。やはり友というものは良いな。気軽に言いたいことを言える。ただあの不気味なわらしには気をつけろ。あやつの来歴などわらわは知らんし、教えてもらっても理解できぬだろうが、やつがまずいというのはわかる。そ
ナタらがこの星に来た理由も奴にあるなら余計なおせっかいかもしれんがの。ま、友への進言じゃ。心の隅っこにでも置いておくとよい。それよりそろそろ奴らが動いてきそうな雰囲気じゃ。白の民どもは当てにならん。悪いが、そなたらを当てにさせてもらうぞ。よく来てくれたな、二人とも。スクナ姫に琴城さん、何が起きてるの？黒の民が再び攻めてきた。白の王は妖撃を指示し、自らは城の中にこもったという状況だ。ま、逃げ出さなかっただけマシじゃな。今代の白の王は筋金入りのふぬけだ。臆病すぎてからかいがいがない。白の民どもはただ黒の民が攻めてきているだけと思っているが、状況はそれよりもちとまずい。封印強化の陣を敷いている最中ゆえに、このままだと真月にも影響が出る。あの不気味なわらしとしてはおそらくそれが狙いなのだろうよ。ゆえに思い通りにはさせん。あうんの呼吸とはこのことじゃな。さて、封印強化の6本陣、陣を敷く場所はあと2つ。一つ一つ回っている余裕はない。故に手分けして回りたい。片方はわらわと琴城、もう片方はそなたらじゃ。え、でも私たちその陣の敷き方とかわからないよ。案ずるな、手は考えてある。それは術で作ったわらわの分け身、玉姫とでも呼ぶといい。分け身とはいえ思考は独立しておる。二人ともよろしくなのじゃ。何かあったら玉姫に伝えよう。それでわらわにも伝わっておる。では行くとしよう。ではこちらも行こうかの。我らの目的地はこっちじゃ。愛の巫女スクナ姫がな。
星を滅ぼす最悪。なんだかそれだけ聞くと。だよね。星に封印されているっていうのもなんだかダークファルスみたい。ダークファルスというのはあの黒いわらしを指しているのか。案ずるな、ヤツとマガツは別物だ。ただし本質的には似ているのかもしれんがな。本質的？規模の違いこそあれ、嘆きや悲しみなど負の感情より生まれいでしものは決まって人に牙を向く。人から生まれたものであろうとも、人を滅ぼしたくなるほどに醜いのだろうな、負の感情。